はい、どうも皆さんこんばんは。純風堂の喫茶店というのは割とお気に入りの場所なので、そこで話せるというのはちょっと嬉しいことです。で、今日は、抽象数学といいますか、現代数学を理解するのに、抽象的だっていう声が非常に多いと思うんですけども、そういうふうに見ない方が分かりやすいということをぜひ知っていただきたいなと思って、お話しさせていただきます。はい、現代数学っていうのは非常に、抽象的だと思われて、抽象的ということで、地引き引くとその一つに現実離れしているというようなことがしばしば書いてあります。で、もう一つ、こう普通の自然数なんていうのは小学校以来習って自由に使っていて分かっているはずのことだと思うんですけども、そういうものを何かあえて難しく言っているような気がする。で、そのような気がすると思うので、本当はそうじゃないんだよということをもし分かっていただければ、今日の話は成功かなと思っています。で、どう難しく言うのかということで、自然数について、今の数学でどんな風に書いてあるのかということを初めにちょっと見ていただこうと思います。お手元に一応ちょっとちっちゃい字で、これもまた老眼鏡がいきそうなので申し訳ないんですけどもありますので、そちらもご覧ください。で、自然数というのはペアノの公理というものに従っている、そういうものがで、自然数の集まりである集合 N というのが、で N から N への写像、 N があると何か N ダッシュ次のものなんですけどが決まっている。それから0と書いてある何か特別なものがいて、 N ダッシュは0ではない、 N ダッシュと N ダッシュが等しい時に M と N が等しい。それから任意の部分集合 X について、ここのところは、ここのところちょっと見にくいかもしれませんけど、緑っぽい字になっているのは実はこれを印刷したコピーした後に直したところですので、もし気になる方は直していただければと思います。N の部分集合 X について0が入っていて、それから N が入っていれば N' が入っている、そういう部分集合があると N は X だ、こんなことが成り立っていれば N を自然数の集合といって、その元が自然数なのだというふうに、書いてあります。で、私初めてこういうのを見たときに、こうなってるときにそう自然数というんだということですので、おやおや、こういうものを満たすものがあったら何でも自然数なのかな、自然数というのは 1,2,3 とか決まってんじゃないのだろうかというようなことが例えば、疑問になりました。で、もう一つ別のもあって、フォン・ノイマンが自然数というのを定義しています。コンピューター作り出して有名な方ですけども、一番上の0にバッテン引く斜め引いたような記号で、空集合、何も入ってない空っぽの入れ物のようなものを空集合と言いますが、それを表す。フォン・ノイマンによると自然数というのは、の集合というのは空集合が入っている。空集合は自然数だったんですね。で、N がその N ラージ N という集合に入っているのは N ダッシュっていうのは、N に N カッコを付け加えた。なんかこれもよくわかんないやつですけども、この辺また後で説明しますので、こういうふうなわからない言い方をしているというところだけ確認していただければと思います。こんな条件を満たす集合のうちで最小の集合のことを自然数の集合という、その元が自然数だというので、何も入ってない空っぽの集合という空集合を0と書きます。で、空集合が入っている集合を1と書く。ですから空箱入りの箱と空箱が入った箱が1なんです。
2番目っていうのは空集合と、まあ、何も入っていない空箱が入って、その隣に空箱が入った箱を入れた箱が2だった。3というのは、まあ、空箱があって、空箱入りの箱があって、その両方を入れた箱をまた入れコピーしてきて入れたが3だというような、まあ、これが定義だ。で、まあ、これもあのかなり馴染めない、小学校から 1,2,3,4 いろいろ数は数えますし計算もしてきたわけですが、小学生で空集合を自分が扱っていると思っている子はおそらくいないと思われます。そうするとこれは何代だ、何じゃないなというふうにどうしてもまあ思わざるを得ない。でそういう意味では、この誰でも知っていることを、まあ、ある何か変に言い方をしているというふうに思われても、これはやむを得ない状況が数学にはあると思います。さて、そこで、まあ、今日お話ししたいのは、こういう数学を理解しようとするときにどういう見方をしていったらいいのだろうかということです。で、私が思うには、抽象的に見えるこう数学をよく理解するには、数学の対象というのは人間が作り出したものなんだというふうに理解するべきだ。で、数学の対象は人が作り出したものだという考え方は広く語られています。まあ、先ほどのような空集合だろうなんだ、こういうものは現実にはないもので、人間精神が自由に作り出したものだ、こういう数学思想というのはよく語られます。で、人間が現実とは無関係に勝手に考え出したものが数学の対象だ。でもそうではないということ、私が今日言いたいのは、人が作り出したものっていうのは別にそういう意味で言ってるのではない。数学の対象というのは、こう人間の問題意識が作り出している。で、現代数学ほどそういうふうに見ないと、この定義だとか考えている概念の心が見えてこないというふうに思います。で、その辺が実感していただけたらとても嬉しいんですけれども、で、まあ、ものすごい簡単な話から始めます。で、昔新聞であったか雑誌であったかちょっと覚えていないんですけど、数学というか算数というか、リンゴ4個とみかん3個を足したら何個でしょうというような問題を出す。リンゴ4個にみかん3個なんて足せるわけないだろう。リンゴ4個とリンゴ3個ならリンゴ7個でと分かるけど、そういうよく分からんことをというか、意味ない問いを言うから算数は分からないんだというようなことがどこかに書いてあったのがとても記憶に残っています。で、これは意味ないのかということですけども、ここに意味がつくかどうかというのは私たちの考え方一つですね。まあ、子供が7人やってくる、おやつに果物を出したいな、リンゴ3つとみかん3つがあったから、ああ1人1つずつ果物をあげられる、こう思えば7つという答えは全く自然な答えなんですね。で、まあ、似たような状況としては、私の知り合いに、朝日スーパードライなんてビールじゃなくて飲む気はしないという女性がいるんですけども、我が家の冷蔵庫にスーパードライが3本とプレミアムモルツが1本あるけど、そういう人が2人来られたらもうそれ 3+1 で4だとか、そういう計算は成り立たなくなっちゃうわけですね。ですから、あの足して7、この場合に意味を持つのは、やっぱり私たちがそのみんなにあげる果物ということでどっちでもいいっていうような糖質に見ることをしているので、これが7になる。で、その中にリンゴは富士じゃなくて嫌で、王林は嫌だなんていう人がいたら、リンゴ4ということ自体が成立しなくなる。ですから、ここに4だ3だ足して7だを見るっていうのは、やはり私たち人間の問題意識によっていうと言わざるを得ないと思いま
で人がつという意味では数は人が作り出して、ただ、これをリンゴ5個にすることはできないので、勝手気ままに作り出すこともできない。だからそういう意味では現実を反映せずに勝手なことは言えないんだけど、ここに4を見るのか、4と3を別々見るのか、7を見るのか、そういうことは人間の問題意識によっているのではないか。というわけで、そこにまあ数学のある意味での特殊性があると思います。ここにあるものそのものではなくて、それをどういう観点から見るかで、これが7に見えてくるということだと思います。で、この特殊性がやっぱり数学のちょっとね、独特で、まあ、難しさを作り出しているわけですね。で、さらに言えば、その、ここにそういう数を見る人間の問題意識のようなものに着目しない限り、数学というのはなかなか分かってこないのではないかと思います。さて、それで先ほどのようなペアナの公理であったり、フォン・ノイマンの定理であったり、自然数の定理であったり、そういうものを理解していく上でどういう点に気をつけて見ていったらよいのかということで、何点かちょっとまとめてみました。まず最初に、数学にはこういう知りたい対象、それから問題意識がある。そこは今ご説明した通りです。それで、じゃあそこについて何か知りたい。知りたいのは自然の法則であったり、数の性質だったり、図形の性質だったり、物の長さであったり、距離であったり、いろんなこともありますが、それについてこうある知識を得ようとすると、どのようにしてその知識を知ることができるのか、まあ、これを接近法というふうに今ここでは書いています。それで知るためには、じゃあどういう道具がいるのか。長さだったら物差しがいるでしょう。で、まあ、数学ですと、そのちょっと数とかそんなのは物そのものではないので、やっぱり思考の道具のようなものが必要だろう。それから、その知りたいことを知るためには、その道具、仕掛けがどんな機能を持っていれば、今知りたいことが知られるのか、まあ、こんなことが問題。さて、その次、知った知識をどうやってコミュニケートできるでしょう。これも問題です。例えば今数えて7個あったっていうのを忘れてしまっちゃ困るので、記録しないといけない。先ほど言いましたように、物があっても、物の見方によって4と見るのか3と見るのか7と見るのか変わってきちゃうので、やっぱりちょっと記録しないといけない。将来の自分とコミュニケーションするためにも覚えてなくちゃいけないので記録しないと。それから、同じものを別の人が別用にこう眺めてくるかもしれないんだけども、それぞれの人の知識が客観性を持っていると言えるためには、お互いの知識を相互に翻訳して同じだねっていうことが確認できるようでないといけない。で、まあ、それが進むと、こういう物事を唱えるための言葉を、標準的な言葉を作り出すようにまあなっているだろうと思います。で、まあ、こんな点に注目していろいろ見ていくと、現代数学の概念も割と分かりやすくなってくるんじゃないかと思っているわけです。では、じゃあ具体的な場合にこれを、見ていきたいと思います。はい、まず先ほどから考えています自然数ですが、自然数、何か物の個数が知りたい、先ほどのようにみんなに物を分けるためであったり、まあ、これはもう歴史に残らないような時代からやっていたに違いありません。で、これは数える。数えた結果をどうやってコミュニケートし記録するのかというと、そのためには数字、数える言葉とそれを記録する数字というものが必要です。で、日本語の漢数字使うと1、2、3、4、まあ、漢字で書くことができます。英語で1、2、3、4と言っていくこともできます。3番目に書いてあるのは、これはローマ数字ですね。 MMD というのは3500を表すローマ数字です。
その下が今一番普通のアラビアスです。で、めんどくさいですけど、縦棒をその数だけ書いてもこれは記録する役に立つわけです。で、まあよく他にやるのは、学級委員選挙の開票で小の字を書いていくなんていうのも同じことが役に立つわけですね。で、これらはどれも同じ自然数を表していると私たちは、まあ、簡単に理解することができますけれども、それはどうしてわかるのかということですが、これらのみんな同じ自然数だというのはなぜわかるのか。それは要するに2は2を表す、こういうふうに翻訳ができるからに違いないわけですね。それで数えるっていうことに対して、この1234っていうシステムも1234っていうシステムも、棒の数を増やしていくっていうシステムもみんな同じ役割を果たせ、全く同じ機能を果たせる。だからこう翻訳ができる、英語で勘定した結果と日本語で勘定した結果についてちゃんと対応がついているはずです。そういう翻訳可能性の根拠っていうのは、それぞれの言葉によるシステムが全く同じ機能を果たすことができるからにはならないのではないかと思います。そうするとこういう数字というものが、じゃあどんな機能を果たせば数える機能を数えられるのかいうと、それが実はペアノの行為だったわけなんですね。数えた結果記録するのに必要な機能リストアップするとこれだけで必要十分なんだということをが、まあ、ペアノの行為として、まあ、まとめ上げられたということだと思います。まず 0N というのはもちろん普通の数字の0のことですが、これは何も数えていないという状態をまあ表していたわけです。で、N に対して N まで数えたら、その次 N たす1個目数えるという状態を N ダッシュと、ここではペアノの公理のこの表現では表しています。で、最初、中黒の最初ここに N ダッシュは0ではないと書いてありますが、初めの状態は何かがあって、そこから数えて出てくる状態ではないということを表明した式です。で、それから次 M を数えて N を状態 N を数えた状態、それその次数える、違う数字が同じ、違う数の次が同じになってしまうことはないということが書いてある。それから3番目のはちょっとごちゃごちゃ長いですけど、これはこうやって0から何も数えていない状態を0から始めて1個数える、2個数える、3個数える、これをずっとやっていったものだけが自然数であるというふうに言っています。で、これを認めると数学的機能法が実は正しい論理だったということが分かっています。というわけで、これら3つの機能がちゃんと果たせるようなシステムを作れば、何語で書こうが、どんな記号法を取ろうが、それはみんな同じ数える機能を果たせるので、これはみんな自然数と言っていいのだということになるわけです。ですから、事実いろいろな国の人たちはいろいろ違う言葉で数を数えているわけですね。で、この今の公理を全部認めると、そういうシステムはみんな対応が数学ではということを同型と言います。ですから同型っていうのは数学でよく出てきますけど、同じ機能を果たしてそのどっちでやっても翻訳がきっちりできますということを、数学用語で言っているというわけです。で、現代数学は公理で数学の概念を定義して、その公理を満たせば何でもいい、こういう立場を取っています。で、一番有名な言葉はヒルベルトが多分1891年、ちょっとすると2年かもしれないですけども、幾何学の公理をきっちりと書き上げたところに、点直線平面という代わりに
スクエイスギアジョッキと言っても構わないわけだ。要するに直線2点で直線が決まるという時に、机2個で椅子が1個決まるこういうふうに言ったからといって構わない。まあこれは要するに英語を日本語に翻訳しているのと同じことですね。ポイントラインという代わりに点直線といっても構わないわけだと言っているのと実は全く同じことでだったというわけで、数学の対象というのは具体物ではない。だから数えるとか測るとかそういう機能の問題で、そういう名付け方はもう国が変わり集団が変われば別であったからって機能同じなら何でもいい。でそこのところをこのその機能さえきっちり書き上げてしまえば数学ちゃんとできますというのが、これが現代数学の公理を用いて数学を展開していこう、こういう話になっていたんだと思います。さてそれでもう一つ、先ほど知った知識をコミュニケートするためにはだんだん進歩すると言葉を標準化してどこでも通用する方にしておく方が良いということになります。で世界標準としては今アラビア数字が使われている、1234普通の数字が使われる、これはだいたいどこでもする。で一方数学は現代数学というのは集合論を基礎にして全てそこでの中で構成されるというふうに言われています。まあ事実そう展開できるわけです。そうすると集合論の体系の中にも自然数というのがいないといけないというよりは自然数の機能を果たすものを標準的に作り出しておく必要がある。それをやったのがフォン・ノイマンさんの先ほどの定義。集合論の中には空集合というものがあるんでこいつをゼロの目印に使ってしまえということです。ですから何も小学生がゼロを空集合と思う必要はない。集合論の中で自然数考えたい人は空集合をゼロの代わりの目印に使いなさい、これを標準的なものと一応しますよ、単に言っているだけだったんですね。ですから、小学生にまでこんなことを教える必要はさらさらなかったわけです。そうすると、整数ができました。正の整数ができましたので、負の整数、負の数を含めた整数の全体というものを普通には数学では考えるようになります。で、現代数学ではそういうことをどうやって作ろうとするかというと、まず自然数2個のペア考えます。A、B、1,2,3,4 その集合を N×N こういうふうに書くことがこれは数学の、習わしなので用語としては直積集合だと言います。で AB っていうペアと CD っていうペアがあったときに A と D を足して B と C を足して等しくなったらこれは同じ同値だというふうに言われる。で同値関係による同値類ってこの同じだというのをひとまとめしたお仲間グループというものを同値類と言いますが、その同値類が整数であるというのが今の代数学科の本に書いてある定義になります。でちょっと同値類同値ということについて説明を加えておきますと、何かある集合があってその2つのメンバーがいた、そのメンバーが、何らかの観点から見て同じ部類だみなさるときにその見方を同値関係、同じだというものを、同じものをまとめたグループのことを同値類というふうに呼んでいます。こういうことはしょっちゅうあるわけで、会社のなんとかか所属かんとかか所属、それは所属部局から見て同じ、こういうものは同値類になるというわけです。で数学ではA は A に同値反射率、 A が B に同値なら B が A に同値対称率、
A が B に同値で B が C に同値ならば A は C に同値であるという推理、こういうものを満たすと同値関係と呼ばれるというふうに定義が書いてあります。まあ、心は、まあ、同じっていうふうに言えるためにはこのくらいの条件が必要でしょうということで、その必要最低限の条件を書き並べているだけなんですね。だから先ほどの言葉で言いますと、まあ、同じだっていう時にはある観点、ある基準が何かを同じにして分類できるために最低限果たすべき機能はこれだけですよということを、まあ、書き並べているわけです。で、まあ、もう少し今の整数の構成を説明していきますと、直積集合 n×n というのは整数2つのペアだ、自然数2つのペアだ。 ですからここの一覧表のように00012.1011こういうものの全体をことを、まあ、直積集合というふうに思います。それで先ほど2つのものがあったときに、一方の手前と他方の後ろを足し合わせるとみんな一緒だというのは、ちょうどこの対角線的なところにいるものたちが同じになります。同じものを縦に並べると30と415263、これは同じ部類に属するというふうに見える。20314253、これも同じに見える。でこの縦列が同じにまあ見えるわけです。でここで、まあ、負の数とかいうのことを実は考えてたんですけども、この A というのはこう家計簿なんかの収入と支出の表だというふうに思えばよろしいわけです。左側は資産で右側に負債が記述されている。ここで縦に同値って言われているのはこの収入と支出とか資産と負債とかそういうのを生産したら同じ状態になるものたちがずらずらと並んでいるわけです。でこういう類が整数なんだ、まあ、例えば負の数なんだ、こういうことを言うのは要するにこういう生産したら同じになるものにラベルを振った。だから0と4で負債のが大きければこれは実はマイナス4を表しているんですね。だからマイナス4ってのはこの、生産したらちょうど負債が4と同じ状態になる、資産全部使い果たした状態が04になる、まあ、これをにラベルを貼ったということが先ほどの同値類が整数なんだという言い方の、説明になっているわけです。で、まあ、こういう類そのものをにラベルを貼ってこれを数だと思うという考え方はやっぱりなかなか難しい考え方だと思います。で実際に大学なんかで教えていてもこういう同値類というところはとても難しいところですね。で負の数というのは少なくともヨーロッパの数学の中ではルネサンス頃になっても負の数は66使えないというふうになかなか難しいものだったわけで、まあ、その根拠は、まあ、こういうものをこういう同じ状態になるものを一つの数とみなしてしまえっていうようなことが困難だったことによっているのではないかなと思います。で、まあ、これに対してインドとか中国だと、東に行って西に行くとか言うとそれはもう初めから生産された状態ですね。東に3メートル行って西に5メートル行けばその時は初めの点から西に2メートル行ったところになっていくわけで、要するにこんな類としてではなくてもう生産してしまった結果のところだけ見えるので、そういう考え方を取ったインドや中国では負の数がもっと早くから発展してたようですけども、まあ西ヨーロッパだと、福祉簿記だとかそういうものが発展するルネサンスの頃に なってもなかなか負の数っていうのは自由に使えないというのは、まあ、こういう同値類というもののある意味での難しさを反映してたんじゃないかなと思います。さてそれで先ほどの
整数、区の整数含めた整数の今日の定義について、まあ、話してで、この定義で、まあ、もう一つポイントがあって、ここの2番目と書いてある、ここは先ほど書いたのと同じことです。どんな理解の接近の仕方をするのか、どういう機能を果たす道具が必要なのかということですが、それに加えてすでに得られている知識だけを使ってこの対象にを接近する、これが数学のだけの特徴ではないんですけども、一番数学が徹底して行うところであります。すでに知られた知識、今の場合だと自然数だけしか知らない人がどうやってこの負の数とか正の数とか、負の数を、理解するのか、でその負の数というのはどうやそうするとどうやって出てきたのか、それを例えば先ほどの同値類の見方っていうのは、負債、資産と負債とかそういうものの同じ状態、生産したら同じ状態になる、そのプロセス、そういうところから、まあ、負の整数が出てきた、そういう発生のプロセスそのものを数学の定義の中に組み入れてしまえということなんですね。でこういうことで整数についての今日の定義が作られた。でこのすでに得られた知識だけに基づいて新しい知識を得るようにしよう、これが、まあ、数学がの論証というものの元になる考えですけども、まあ、今のような考え方はちょっとその域を超えてもうちょっと広い意味でこのすでに得られた知識だけに基づいて、物事を分かるようにしようというふうに考えているんだと思います。さあそうすると、ここまで来るとじゃあ次に実数ってのは何かというと、まあ、これも、私たちはもう馴染んでいますから、分かっているような気が大体します。まあ、数直線みたいなものを知っていますし、それから実心小数で表せる数が実数であるというふうに、まあ、考えることもまあできますけども、そういうことで本当に分かったことになるのだろうかということであります。で今ここに、ルート2とルート3が書いてあります。まあ、人並みにおもれや人よ人よに人見ごろとか言って覚えるわけですけども、1…これを足してください、こういうふうに言われたとします。本当に足せますか。下から足すと96346といって足せていけるように見えるけれども、点々のところに繰り上がりがあったら27足して9ですとは書けないで0と書いて上を7にしなくちゃいけないですね。で整数だとこう下が限られてますから一桁目から順にやって繰り上がりを上に上へと押し付けていけば計算できるわけですけども、小数というのはどこまでも続くのでどっから繰り上がりが出てくるのかわからないですから、これはわからない。だからそういう意味では本当には足せない、足したものはあると思っていますけども、数値的にはもう足せないし、まあ、そもそも無限に続いたら、これはそういう意味では足せるはずはありません。だから実数の足し算ってのは本当にできるんですか、こう聞かれてもちょっと、答えにくい状況もあるのではないかと思います。で、これも、現代的定義というのはなんとなく知っていることを難しく言うようなところがございます。まず有理数列が、カクカクシカジカの時基本列とか公式列とかよ、十分先の方に行くとこの数列の AM と AN という差がどんな勝手に与えられた有理数より小さくなるように、選べる、
そういう条件を満たすときに教師です、とか基本です、はい、まあ、こんなことを定義です。それで、2つあったら、基本列 AN と BN2 つあったら、その差がゼロに収束したら同じだと定める。この時、基本列の同値類を実数という。これがカントール命令、カントール命令、19世紀終わりのですかね、の定義。それから、もう一つの定義は、まあ、これもなかなか有名ですけども、デデキンとの切断というものです。有理数の全体を、2つの部分集合、どちらも空ではない、つまり空っぽではない。まあ、片っぽは空だというのは分けないということですからね、ちゃんと2つに分けましょう。で、A に属す有理数と B に属す有理数を比べるといつでも A の方が小さい。こういう時に切断という、まあ直感的には右側と左側とにこう分けるわけです。で、まあその仕切りが、有理数がその仕切りの時は有理数9、その境目だとして9を A の方に入れても B の方に入れてもどちらも切断で、同じ仕切り境目を持ってる2つ切断があるならちょっと都合悪いので、まあ、どっちでもいいですけど、例えば A 下ちっちゃい方に入れることにまあしましょう。まあ、まあ、これはただの応用です。で、まあ、こんな切断、有理数の全体を2つにある条件を持つ、満たす2つの部分に分けました。この切断を実数と言います。こういうのが、まあ、定義。で、まあ、分からないでもないんですけども、まあ、いろいろ違和感が、まあ、どうしても否めない。カントール命令の方法というのでは、実数というのは数列の集まりな、同値類って言ってるんですが、数列同じある点観点から見ると同じな数列とみんな寄せ集めたもの、グループが実数である。こういうふうに定義、数ってのはこうピシッと一つあったんじゃないのかという気がします。まあ、デデキントの方にしても数があると右と左に有理数、大きいのとちっちゃいのに分けられますっていうのはいいですけども、分けられた結果が数だっていうのはどうもなんとなく抵抗感が。それとか実数ってのは一つなのになんで二つ、二種類も三種、まあ他にも考えられるかもしれない。違うものには違いないですね。有理数を2つ組に分けたっていうのと数列の集まりってのは全然違うものですけども、これらは両方実数だと同じだと言って、平気でいるというのはなぜなのか、初めて聞くといろいろ疑問は禁じえません。で、ここでもまた、実数ってのはどうやって出てくるのかってことを考えて今のような疑問に、対処していきたいと思います。まあ、実数というのが出てくる始まりは、まあ、長さとかそういう量だを測ろうということだったと思います。そうすると測るんですが、まあ、物差しがいる、まあ、物差しがいるってあるってことは要するに1単位、例えば1メートルとか1センチとかそういう基準を決めるっていうことですね。で、今測りたい長さはその物差し基準の何個分かということでまず測ります。そうすると、まあ、大抵半端が出てきます。半端が出てくると、しょうがないので、それ半端を測るためにもうちょっとちっちゃい物差しを使います。10等分しますと、まあ、10進小数っていうのが、まあ、出てくるんだと思いますね。で、何も10等分しないでも3等分でも2等分でも、それから、随時3等分したのを次に2等分してとか、まあそれはどうにでもいろんなやり方が当然できる。です。まあそれどんどん繰り返しということによって、まあそうすると、自然数の時に数えた結果を記録するやり方が、自然数だと
というふうに申しましたけど、実数というのも結局のところ測った結果を記録するものに過ぎないのではないかというふうにまあ思います。で、実際問題として、数学史の中にはこういう考え方だったんだもともとはということの痕跡が、まあ、ちゃんと残っている。で、有名なユークリッドの言論というやつですが、そこには次のような定義があります。単位とは存在するものの各々がそれによって1と呼ばれるものである。2、数とは単位からなる他である。まあ要するに単位決めて測ったで出てきた、その測ったと数何個分か数えたものが数だと言ってるんだろうなと私はと思うわけですね。それから17、18世紀、1700年代になってオイラーには数とは量の比であるということが書いてあります。量の比だ、つまりある量を測る、別の量を持ってきてそれを単位として、それのいくつ分なのかとしたものが数なんだ。まあこれは要するにどちらもこういう単位を決めて、測っていく結果が数だという考え方を、述べているんだと思います。それから実数について大事なことは、上の5行分は先ほどと同じなんですけども、こう半端が出たらよりちっちゃいのを使う、どこまでもやるってところにアンダーラインを引きました。このどこまでも繰り返さないといけないというのは、この古代ギリシャのピタゴラス学科によって、ここら辺はちょっとあの疑問、ピタゴラスかっていう疑問もこの頃はあるようなんですが、無理量というか非通訳量、ルート2とか今の言葉では無理数の発見に、から来ているわけですよね。こういうものを測るには、測るプロセスを、ずっと続けないといけない、無限に続いて終わらないというわけですから、実数の把握には無限のプロセスが必要だということがその古代ギリシャにおいて、まあ、発見されていたわけです。さてそこでそういうものを私たちは、まあ、理解できるんだ、こういうふうに考えるということは、既存の知識、今の場合は有理数を使って測る、単位で測ると整数が出ますが、それを何等分解した物差しで測ると分数が出てきます。ですからそれを使って量、例えば長さを測ろうとする。だけどピタゴラス学科によって分かったように、いつまでたっても実は終わらないことがある。だけどまあ頑張ればいくらでも精密にその長さなどに近づいていくことができる。このことを認めないとしょうがない。数学はそこを認めてしまうことにします。無限には本当はできませんが、そこは認めてしまう、まあ、そこのところに理想化って言いますか、数学の、また別の特徴が現れているわけです。さてそんな風に考えます。でそれで現代定義に今のようなことを前提して、戻って考えますと、有理数列はこういう時に基本ですという、まあ、これはあの、収束するとか誤差を少なくしていくことができるっていうことを言っているんですね。まあ有理数列 AN というのはある長さ、本来まではある実数を表しているはずなんですが、それを有理数で測定していくと、そうすると自然数 n が大きくなっていくということは、頑張って頑張って頑張って細かい測定を繰り返していったということです。で、ラージ n 分ぐらい頑張った、もっと頑張るとその先の誤差はもう10イプシロン、与えられた誤差よりもちっちゃくなるように、そういう精密測定ができますよ、そういうことを認めましょう。それができましたらそれを基本ですと言います。で、ですから基本ですというのは要するに
繰り返し繰り返し測ってこうできる限り誤差を小さくしていくような測定結果の系列をものモデルになっているわけです。でいろんな人がいろんな測り方すると違った測定結果の系列が出てきますが、同じものを測っていれば A さんが測った AN というレスと B さんが測った BN というレスとはその差は最後は消えてなくなるくらい小さくなってゼロに収束するだろう。そしたら同じものを測っていたと認めましょうねというわけで、同じものを測った数測定結果系列、その全体をがこの場合の同値類だということになります。ですからそこの裏に一つその測りたかった量という実態がまあいるはずだか、こう考える。デデキントの方は有理数を2組に分ける、まあここでも有理数というのは測定して出てきたものだと思いましょう。そうするとこの場合は測定したけどこのデータは大きすぎる、このデータは小さすぎる、大きすぎるデータと小さすぎるデータの組にこう分けてやる AB、ね、それで測定される測定した時はまあ分数で有理数でしか測定できないのでこの測定値は有理数ですから有理数を2組に分けたものだ。これそうするとその測られるべきものとしてその背後に実数がいたということになります。さてそこで、違和感いろいろになんかちょっと違和感あるなと言いました。実数ってのは数列の集まりなのか、実数ってのは有理数の組み分け法なのか、なんか裏に数っていうのがちゃんといるんじゃないのかと思うわけですけど、先ほど初めから外していますが、要するに我々はなんか有理数というような知識以外とにかく確実には持てない、そうこうやって知った知識から通じてしかこの実数には接近しようがないじゃないか、だから、測って出てくる有理数のこういう集団を通じてしかその量に対しを定量的に私たちが知識を得ることはできないので、背後の実数そのものってのは何かなんてんじゃなくて、私たちがこうやって知ります、こうやって知ったものが実数です、こういうふうに言い切っちゃいしまえ、それがあの現代定義ということになるわけです。それから次に、両者は全く違う方法をとっています。ものとしては数列であったり、型や有理数の2組分けであったり、全く違うものです。でもここでも最初の頃に戻って考えると、量を測るという点で同じ機能が果たせればよろしい、同型なシステムならばよろしい、数学用語を使うと同型なシステムならばよろしいということになります。そこで、こういう同じ機能を果たすということを自然数の時にはどうやったかというと、こういう条件満たせば数えるという役割を、果たせますよねということをペアノの公理という形で書き並べました。そこで、実数こういう連続量を測るために必要な機能をみんな書き上げてみようということであります。そうすると、集合 R 足し算掛け算がある実数ですから、大きい小さい大小関係という順序がある。それで、まあ公理があります。全部書くと大変なので大雑把な書き方をしていますが、まあ、四則演算の公理があります。ゼロでない数では割れるとか、分配法則が成り立っているとか、現代数学用語では可換体であるということを表現するそういう法性質が書き並べられます。それから順序の公理っていうのがあります。 A 大なり B だったら両辺に C を足してもやっぱり不等式が成り立っているとか、正の数をかけたら不等式のやっぱり方向同じ、負の数かけると反対にひっくり返るとか、
そういう条件がずらずら書き並べられます。で、現代用語では順序体であるというふうな言い方をします。それから3つ目に、連続の公理、まあ、これは無理数やなんかの隙間がなく抜けてなくてちゃんとつながってるということにあたる条件ですね。有害な部分集合については最小上階である上限が存在する、まあ、これは定義がご存知でない方にとっては、まあ、無理ですなことになってしまいますが、まあ、こういうことを書き並べると、まあ、これらが連続体を測るための機能、必要にして十分な機能なんだということが、まあ、知られたわけです。まあ、ヒルベルトがちょっとこれとは違う形で、幾何学の基礎を作り上げた後に数の概念についてという講演をしていまして、そこで、まあ、こういう捉え方が本質的なんだというふうに言っています。ですから、こんな機能を果たせればどんな作り方しようが測るという測った結果を記録する目印に使えますよ。ですから、カントール流でやろうが、デデギント流でやろうが、同じこの機能を果たせれば同じものだと言って構わないのですよ。こういうことになります。まあ、それがこの、この方法則全部満たすものを、甘美アルキミデス的順序体と言いますが、そういうものは皆同型で、相互翻訳可能、同じ機能を果たせる。だからこれは実数。どんなふうに作ろうが、みんな実数。いうふうに、まあ、考えることができるわけです。まあ、ちょっと予定時間があれなので、ちょっとハウショっていうかもしれません。で、まあ、大学に入りますと、まあ、線形代数というのを習います。で、3次元ベクトル、x1、x2、x3、こういう数ベクトルというのは分かりやすいんですけども、線形代数もちょっと進むと、ベクトル空間、線形空間というものが出てきます。で、まあ、抽象的な公理的定義が、出てきます。で、まあ、これは分かりにくいということになって、でも本当に分かりにくいのかなということをまた考えよう。さて、ここでもじゃあベクトルという数学を通じて何が知りたいのか、どうやって接近していくのかということを問うてみましょう。知りたいのは、例えば力であったり速度であったり平行移動であったり、そういうものなんですね。で、その特徴としては、2つの力を合成してた結果どんな力になるのか、それから、動いている、ある速度で動いている、例えば電車の中をまた走ったりすると速度の合成ってのができるというように、合成ができる、それから、実数倍できる、まあ、力を同じ方向にもっと強く引っ張るというようなことができる。で、こういうものをじゃあどうやって私たちは理解しようとするのか、これが、まあ、いつも通りの次の問題で、これはどっち方向に、あっち方向に引っ張ってるんですよということを精密に言うには、まあ、例えば私のところに何か力がかかっているとすると、原点とって座標系、右手の方を X にして真正面を Y にして頭の方を X にしてというように座標系を決めます。それから単位も決めないと数値になりません。センチメートル単位で取るか、メートルで取るか、キロメートルで取るか、これを決めないと、ベクトルも数値化されない。で、ここまでやって初めて力にしても速度にしても数ベクトルというもので表すことができます。ということは、座標形変えて別の向きに座標を取ったり、座標の単位変えてセンチメートルじゃなくてメートル単位で書きましょうとか言えば、数値は違ってくるわけですね。だから同じ対象であっても、いろいろな数値化のされ方が、できる、してされてしまう。そうすると、個々の数値表現の裏にでも力、この力とか今走ってるこの車の速度とかいうものがあるはずなので、そういうものはどういうふうに把握できるのか、もう一歩ちょっと進んでみましょう。
そうすると、まあ、ベクトル空間というものが定義されています。集合 V にとって加法と実数倍が定まっていて、こんだけの規則を満たすとベクトル空間というぞ、こんな定義が本には書いてあります。で、これは何を言っているか、そうする何を言っているか、要するに加法があって実数倍がある、要するに合ベクトルというのは合成できた、それから実数倍できた、要するにこれだけが本質であります。またベクトルの機能というのはそこだけだというふうに割り切ってしまったという言い方が、このベクトル空間の本質で、さて、そうするとでも、それは数値化すると僕らは理解できないじゃないか、数値にならないと理解できないじゃないかということで、単位座標や単位を取って、数値にしてきた作るわけです。で、それは座標系というのは、まあ、こっち方向、あっち方向、上方向、単位ベクトルというのを決めます。で、その単位ベクトルというのは、このベクトル空間の抽象的な理論の中ではベクトル空間の規定というふうに呼ばれる。で、規定 E1、E2、E3 っていうのを取るとベクトルはそれらのまでかける X1 倍の E1、 X2 倍の E2、 X3 倍の E3、 そしたらその係数の1、2、3だけ並べれば数ベクトルに見えるでしょう。X 方向についての大きさが X1 で、 Y 方向についての大きさが X2 で、こう並べればいいです。で、規定は一通りではないというのは、要するにいろんな測定者がいれば同じベクトルでも同じ力や同じ速度でも異なる数値表現を得てしまう。で、それらでも同じものを表現していないとする、同じものを表現するというのはどうしてわかるのか、まあ、これが一番初めの頃から言っている、まあ、翻訳可能性であったり知識の円滑なコミュニケーションができるための条件ですけれども、それはこの数学の中では規定を取り替えた時にベクトルはどのように変換されるのかというものことをはっきりさせてやればよいというわけですね。ですから、ベクトル空、抽象ベクトル空間、これは数値表現によらず力だとか、なんかそういう量が、ベクトル量というような量がある。それは何を最低限、どんな機能を持っているものがベクトル量なのかということをベクトル空間の公理によって述べた。で、一方実際にはそれを測定しなきゃ僕らは理解できないよって部分は、否定を取って 数ベクトル空間等のいわば同型を作るという部分として、この線形代数の理論の中にちゃんと入り込んでいる。ですから線形代数の理論というのは、私たちがそのベクトル空間の、捕まえ方というのを、理論の中に組み込んでいる。で、まあ、これ最後の話題です。一応もうちょっと高級なことまで、多様体というのを、見てみましょう。まあ、多様体というのは19世紀のリーマンによって導入された、まあ、空間の現代的概念という。で、ここでも知りたいのは何か、まあ、例えばこの宇宙の幾何学的構造を知りたい。そうすると、これまで言ってきましたように、何か知りたかったらそれはどういう接近法をしたら知ることができるのだろうか、そこを考えよう。宇宙というのは私たちその中にずっぽり使っていますので、外から眺めて知るわけにはいきません。ここにボールがあって丸いなって、まあ、外から眺めれば分かりますけども、この宇宙が丸いかどうかというのはその中にずっぽりいる私たちを、まあ、見ることはできない。中に使っていながら分かる方法は何か。で、そうするとまあ、外から見られないのに全体像を知るという課題がここに出てきたんですけども、ヒントは、まあ、例えば地球の全体像というのはどうやって知ることができるのか。人工衛星が上がってそこから写真撮られるとちゃんと丸いという写真が映るって見られるようになりました。宇宙ステーションに行くと確かに地球を外から見られるようになりましたが、まあ、その昔は見られなかった。
でもまあ見える範囲をの地図をつなげて地図帳を作ってそれ一冊に世界地図全部、アジアオセアニアとか言って載ってればまあこれ全部集めてくると一応全体像が分かります。そこで宇宙でもそういうふうにできんじゃないか、まあこういう考え方が、多様体ということになります。で、ハウスドルフ位相空間というのはまあちょっと定義はしません。まあ何か宇宙と言えるようなこう幾何学的なものがあります。そこに回避服っていうのを考える。要するに U ラムダ、ラムダってのはあのこの宇宙の中の A 地点 B 地点 C 地点というようなものを考えてください。で U ラムダというのはラムダ地点からこうやって見える範囲を表しています。そうすると、まあ、私たちこの宇宙を見ると、まあ、一応三次元だよねこういう気がしますので、私今ラムダ地点に立っている私が見えている U ラムダという範囲を三次元の座標を入れて、R、まあ、今の場合三次元なら R3 ですけれどもその中の一部分として、書いてやります。これがだからラムダ地点でから見た宇宙の一部、地図の1ページ、ラムダページに書き込まれたというふうに思います。そうすると、ラムダ地点から見える U ラムダ、そこから外れまで行って、隣のミュー地点に行きます。そうすると、ミュー地点から見える範囲というのがある。それで、重なり合いが空ではない、つまり要するに重なり合いがちゃんとあったとする。そうすると、ラムダ地点から見た範囲を書いたラムダページの地図と、ミュー地点から見た見える範囲を書いたミューページとの間は重なり合いがあるわけですよね。でそれぞれ適当に座標を取って、地図を作っています。ですからそこでは、その座標が相互に同じ点はどのこっちの点はラムダページのこの点はミューページのどの点になるんですか、こういうことがコミュニケートできないと困ります。まあそれができるという条件を書いたものを多様体、こういうふうに呼んでるんですね。だから宇宙のようななんか幾何学的図形が適当な地点をこう選んで、それでその地点から見える範囲をで宇宙全部が覆われたとする。そうするとその見える範囲ごとの地図を作れ、それで宇宙の地図帳を作ってしまい、で見えたところで重なり合いが違うページの重なり合いがあったらその間どう重なってるか、これはちゃんと教えておいてもらわないと、違うページ見た時に全くわけわかんなくなっちゃうと困っちゃうよね。これだけ条件書きました。これがまあ多様体、こういうことになります。そうするとここでもまあこれで大体おしまいなんですけども、まあ、そういう多様体という定義も、外側から見られないようなこういう空間を見るためにはどうしたらよいのか、まあ、出かけてって見えるところ範囲でとにかくデータをきちんと集めて、その隣まで行ってデータ集めて、伊能忠敬のように頑張れば全体がわかる、これが多様体だと言ってるんだろうと思います。というわけで、まあ、一応材料は別としましたので今日お話ししたかったことを整理させていただきます。で、まあ、スーダンというのは昔はこう大変人間の営みとは全く別に神秘的なものというふうに思われているという場合もあると思います。数秘術とか言って1はこういう意味だ、2はこういう意味だ、2は対実で3は安定だとかいろんな言語を担ぐのに数を使ったりラッキーセブンとかするわけですけども、じゃあ数とは何か、それから整数自然数とは何か、整数とは何か、こういうふうにそれを現代的にきっちりとにかく定義しようとすると、数ってのはどうやってそういう知識を得られるのか、そこのところをよく考えて、その知識の得られ方そのものを数学の定義の中にしないとまずい。例えば実数なんて本当にそうですよね、
最終的な数値そのものは無限小数だから書けないんだけど、近似値はどこまででも近似値を、求めていくことはまあ頑張りゃできるだろう。円周率を求めるのに、正多角形を内接させて、百角形、二百角形、千角形、一万角形とか言って頑張っていけばそのうちたどり着けるだろうという、そういうプロセスそのものを定義にする。そうしないと実数の定義ができない。で、現代数学はそういう定義きっちりしなくてはいけないので、そういう人間が数学的概念を得るためにどんな手順を踏まねばならないのかということを、現代的概念ほどな数学の概念ほど考えなければ、定義自体ができないというふうなことです。そうするとこういう状態ってのは抽象的なんだろうかというのが、まあ、疑問になるわけです、ね。人とは関係なく数というのがなんかこの世のどこかに宙に浮いている、プラトンさんなんかのイデアとかどこかよくわからないイデアの世界というのに数がいる、そういうふうに考えるのと、人はこうやって数を認識していたので、その認識プロセスをちゃんと公理として、そこで必要なものを公理として述べてこれを定義にしましょうっていうのは抽象的ではなくて、より人間的になっていくと僕は思うわけですね。という意味で私今回は抽象数学は人間不在という意味で抽象的なものではないのだということをまあお話ししたかったわけです。で、現代数学というのは公理的な方法というのを取っているわけですが、それは今申し上げてきたように、何かを知りたいときに、それを知るためにはどんな機能を果たすものが必要なのか、こういうことを書き表しているということですので、公理的方法というのは数学は何だろうな、数学とは何かという本質を考えた上で出てくる必然的な産物だろうと思います。で、最後に、普通の数学の本はこうやって定義が与えられてしまった、与えられた定義を前提にしてそこから論証していく部分だけがまあ書かれているわけです。だけど、そこに書いてあることを本気で理解しようとすると、そういう定義がどこから出てきたのか、人はどうしてそういう把握の仕方をするのかいう、そこの部分をこう人の人間の営みとして理解する、そのことがないと本当には数学はわからないのではないのかというふうに思います。で、まあ、そんな雰囲気が多少なりとも伝わったとすれば大変嬉しく思います。以上ですので、ぜひ何かご質問とかありましたらディスカッションしていきたいと思うんですけど、とりあえずどうもありがとうございました。最初の方なんですけど、翻訳可能性っていうのが一番最初のページにありまして、はい、そこで記録しないといけないっていう話があったんですけど、はい、その記録例えば A と B っていうその人がそれで考えて別の考え方をしたときに、その記録をするのにその記録が共通性を持ってる必要は多少なりとはやっぱり必要なんでしょうか。あ、それはだからコミュニケートする気がなければ必要ないですね。うん、だけど例えば家建てるのに何メートル何センチの材木持ってこい、誰かに伝達しますよ、ね、その時にその何メートル何センチが伝わらなければ同じもの来ないですよね。だから例えば長さをあれするのに現物も現物何か紐かなんかでやって持ってってこれと同じの持ってきてくれと言えばこれは伝わるわけでしょ。だけどそういうことはできないから、何点何メートル何センチどこまで細かくするか精度問題、それは伝わらない気がないから共通するシステムを作り上げないとやっぱり役に立たないわけですよ。だから、コミュニケートする気がなければ自分の数学を自分で作るまいということだと思うんですけど、ただそのもしコミュニケーターでやろうとしても、その数学的な結構難しい部分において、その
それが難しい、その変換が難しいっていうことも多分あると思うんですけど、どうなんでしょうか。いや、それはあると思います。実際問題として、例えば、最近 ABC 予想とかいうような解けたとかいうニュースがありますけど、まあ解いた本人も解けたと思って、だけど検証するとやっぱり伝わりきれないところがあるから、でもやっぱりそこは我々分かりたいから、そこはコミュニケートできるように詰めていくわけですよね。だから難しくて伝わらなかったり、例えばガロアなんて、ガロアの書いたもの伝わらなかったわけでしょ。そうです、そうです、うん、だからそういうことはあると思いますけど、でもみんなが知りたいような内容ならば、そのうちこういう言語の標準化がされる。ガロアで言えば、今だったら文論とか単論に基づくガロア理論っていうのが出来上がるということになっていくんだと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。他に質問ございますか。どうも、貴重な話ありがとうございます。抽象数学はこう思考を具体化する数学だみたいな趣旨が、もう全部じゃないけどちょっと分かってるような感じているところです。それ、数学観点から最初にやりましたピアノの定理公理とかフォイン・オーマンの定理とか言うと、なんかこう足していくととか、こう集合を数で数えるとっていう問題意識から定義してるんだろうなっていうのがちょっと分かったような気がするんですけど、一方でこれを見ただけでこういう問題意識で書いてるんだろうなっていうのは、やっぱりちょっと一般の人っていうか、ちょっと数学勉強したぐらいじゃやっぱりちょっと難しい、そういうものの見方ができるっていうようになるまではちょっと難しいところがあって、そのためにはなんか先生のご本を読む他に、なんかこう抽象数学は抽象的ではなかったみたいな題名の本があればいいんですけども、なんかそういうものの見方ができるようになるなんか本とか勉強法っていうのはあるものでしょうか。それはあんまりないんじゃないかと私は思ってるんですね。ただ例えばそのフォン・ノイマンにしても何にしても、違和感あるでしょうっていう書きましたけど、あれはなんていうんですか、私は本当は分かってるんだけれども、みんなはあるでしょと言ってるわけではなくて、実際に自分が読んだ時になんかこれはどうもしっくりこないということをまあ書いたわけなんですけど、だからそれが最終的になんていうのかな、こういう果たすべき役割さえ果たしてくれれば何でもいいんだよとか言って割り切れるようになったのはごくごく最近のことなので、だからそういうことをぜひ一度説明してみたいなと思ったので今回お引き受けした、こういうことなんですね。なのであまりだからここにも書きましたように、定義しちゃった先が数学だっていうのが普通の考え方なので、その前の部分っていうのが語られきれていない、でそういうことはやっぱりでも必要なんじゃないかなと、まあ、思ったって、こういうことなんですけど、ですのであまりこれをお勧めすれば分かっていただけるだろうというものが今思い当たりません。何かありますか、その日本評論者で。そうしますと、はい、これに関連した質問なんですけども、この定理の前の段階が分かるためには、そのじゃあその定理を作った人の問題意識は何なのかっていう問いを立てて、はい、それを探っていく必要があると思うんですけど、はいはいはい、その場合にこう問題意識って時に、確かに問題意識自体こう大きな言葉なんですけども、先ほど最初の例にありましたリンゴとみかんのように、はい、その問題意識にこう構造っていうかを分析してみると、例えばリンゴとみかんっていうものをこう人に一個ずつ与えたいなっていう、なんか対応関係とか一つずつ平等とかいうような、そういう問題意識っていう漠然とした漠っとしたものからさらに構造を見ていくと、なんかそういった対応関係とか公平性とか、なんかこの具体的なリンゴとみかんの場合だと浮かんでくるんですけども、そういうふうに問題意識っていうふうにして、こう定理が生じる過程を見ていくと、問題意識のこう無限に、問題意識としてもそれは無限にあるんでしょうけども、ある程度こう
よく使う問題意識とか、よく人間が共通して思い浮かぶ問題意識っていうのはある程度パターン化というかできて、それをパターンをこういう問題意識の立て方があるっていうのを、全てではないにしてもよく使う品質問題意識みたいなのをこうあらかじめレパートリーとして持っておくと、手がかりまずと考える定理がどこから出てきたかっていう考える取っかかりにはなると思うんですけども、はいはい、その問題意識のパターンとしてどういうものがあるんでしょうか。そうでしょうね。ちょっと今さっさっさとは言いにくいです。はい、今のような形で整理して問題意識のパターンというのを、列挙してみようと思ったことがないので、だからまあ数学史なんかを読むことによってある程度こういう数学はどういう問題意識から出てきたんだなってのは分かりますよね。まずその数学史を単に数学の歴史っていうふうに見るんじゃなくて、はい、その歴史上の数学者がどういう問題意識を持って、はいはいはい、何を考えていたのかってことですね。っていうふうにして読むと、ええ、なんかしら浮かび上がってくるものがあるかもしれない。だから例えば、出てきとなのかな、カントールなのかな、例えば集合とは何かというときに、集合というのはこう人が何かある観念を持ってひとまとめにしたものなんだみたいなことを言うわけです。でそれは現代の集合論の合理的な集合論から言えばそんなの関係ないんですね。集合とは集合にはこれが属している属してないということが大事で、こういう条件を満たすもの、行為みたいなものは集合だ。でそんな人が観念において糖質に思ったひとまとまりなんてことを言ったって何の証明にもならないじゃないかというふうに言うわけですけど、でも初めのリンゴとみかんですけど、これはやっぱり今ここで子供に配りたい果物の集合だぞみたいな観念の座る操作でひとまとめにしたから集合と認識するわけですよね。ですから例えばカントールなんていうのはそういう初めまだこう公理的数学なんかにこう順化しきらない前の集合の発生の部分を語ってるんだと思うので、だからそこのところをこれは論理、こんなようで言っても論理的には論証の役に何も足らんじゃないかと言って消し去っちゃ多分いけないんではないかと。で今の数学の書き方だとやっぱりそこが消しちゃうわけですよね。だからなんかそういう意味ではこうやっぱりもともと作った人の語る言葉みたいなものの中にその発想の原点なんかはやっぱり読み取れることは多いと思います。ちょっと質問のじゃあ内容は変わるんですけど、はい、高校の数学と大学の数学 の, ちょっと違いというところの部分でちょっと質問ですが、はい、高校前の数学というのは、比較的自学自習を最近するためにも結構回答書が非常に詳しく工夫されているものが非常に多いですよね。中にはものすごく、問題集の方より回答書がぶらばって、はいはい、多いですよね。ところが大学のものに関しては、はい、テキストはいいにしても例えば演習書とかあったとしても実際問題の中にはもう答えだけしか載ってないとか詳しい回答をつけたとか言いながら答えしか書いてないとか、中には略とか、はい、自明であるとか明らかであるとか要するに中には答えが1位に定まるものが答え書いてなかったりすると合ってるのかなっていうみたいな、別にこれだと自学自習しようにもなかなかできないっていうのが、はい、なぜってこういった大学の数学のそういう問題はいいにしても、もう回答書っていうのはどうしてそういうふうな形になってしまうのかなっていうのはちょっと知りたいなと思いまして、はい、そこはちょっとなんともあれですけども、だんだん詳しくなってきてるとは思うんですよね。確かにそれは思うんですけど、それでもさっきちょっとこれの前に話してたんですけども、私なんか授業やってても昔はもう回答なんか配らなかったで、そのうち、くれって言うから略解かなんか配るとか、それで略解じゃ分からんとか言い出されてこの頃は完全な回答を配ってるんですけどね。だからでもしばらく前でなんか先生なんかに言わせるとこう演習で回答学生は黒板に書くと違ってても×とか言ってどこが違ってるか言わない
出直しみたいなね。だけどそれはそれで確信犯でありまして、そのこれが罰ならどこが違ってたのか、そこで信念して考え抜くことが数学だっていうのがその先生の信念だから、昔はそうだったと思います。ある意味で私もその考えは賛成なんですね。確かに答えだけですね、まあ、答えがないのはちょっと問題なのに答えがないのじゃあです、ね、結局自学自習とかで、まあ、大学に行かれている方は、まあ、先生とか上の方に聞いたら、うんうんうん、まあ、解決できる問題ではあるんですけど、独学でやれている方っていうのはそれできませんよね、はいはい、だからそういう方にとっては非常に不親切な、まあ、ちょっと先生かなっていうふうに思うんで、だからせめてその学会かもしくは何かそういう何か何だろう、もし別に何かどこかでちゃんとこれ合ってるか合ってないかっていうような仕組みがないんだから、それをとって独学でやるっていう人で非常につらい環境になるんじゃないかなって、はいはい、もし勘違いを先に進んでしまった時に思わず脅し合いの方は大変なのでちょっと気になってたんですね、はいはい、そこはよくわかります、はい、まあ、だから演習所ってのはなかなかやっぱり難しいですね。なんていうのか、問題ただ並べるだけではなくって一つ一つ解いていくことによって理解が深まるような段取りみたいなのをどう構成するかというのはなかなか難しくって、そこまできちんと組み上げられている演習所っていうのはなかなか大学のレベルだとないような気がしますね。ですからなんていうか、そういうご希望にまだ数学書というのが応えられていないのではないかと思いますので、お隣の本屋さんたちにぜひ要望を出していただければと思います。では参考前ですが、一番さっき集合論でできているということは、当然集合が一番最初に勉強されたんですけど、集合の演習書でおすすめっていうのはありますか？演習例えば、まあ、問題集っていう形でおすすめだと、まあ、テキストではなく、まあ、テキストでもし解説詳しければ OK です。集合論で演習書っていうタイプのはあまりないんじゃないでしょうか。ですね、あそこら辺にある証明の書き方みたいな本の中で、集合のあたりのことを結構詳しく書いてあるのがあったと思いますので、ちょっと思い出してみると、これですね、証明の楽しみ基礎編応用編って、これの基礎編の方に集合があったように思います。で、まあ、これはまあ、これは割とそういう問題とそれから証明の書き方とか詳しい方の本ではないかなというふうに思います、うん、それからまあ日本評論者さんがいるので、その下のやつもなかなかいいかもしれないというふうに。久しぶりに脳みその違いみたいな感じがあって楽しかったんですけれども、数学の勉強法に関してちょっとお聞きしたいんですが、私はもう大学で数学を強制的に取ったのが20年ぐらい前なんですけれども、で、まあ、エンジニアを今やってまして、まあ、計算さえできればいい、ほとんどこういうところは単位取っただけになっちゃってるんですが、でその当時って本当に教科書をシコシコやるしかなかったんですけども、最近そのソフトウェアでマセマティカとか、はいはい、ああいうものを使ってビジュアルにこう演算結果を出しながら教えてくれるようなトレーニングコースとかが出てきているんですけれども、それっていうのは、まあ、そのコースとかの宣伝を読むと非常に分かりやすくていいって書いてあるんですが、一見これだと分かったつもりになっちゃうかもしれないなっていうような意識があるんですけど、とはいえやっぱりそのベクトル空間とかは人力でやるともうせいぜい 5×5 とかでも疲れちゃうんですけど、ああいうコンピューターとかも使えばあっという間に 100桁とかできてしまうので、はい、まあ、それもいいのかなと思うんですが、先生の考えとしてそういうビジュアライズされた数学のトレーニングコースっていうのはどういうような評価とか、
考えますか。ちょっとその出来合いのものを使ってみたこともないので具体的な評価っていうのはできないんですけど、やっぱり使い方ですよね。で例えばあの、テイラー展開とかありますよね。 3x は x 引く3分ね、6分 x 引く6分の x 3乗足す点々それで1次式まででやめる、3次式まででやめる、5次式まででやめるってグラフ書くと、最初はこんなだったのがこうなり、非常に綺麗に7乗ぐらいまでやるともうこれはどう見てもサインですよねっていうふうに、まあ、見えてきますよね。そうするとやっぱりそういう展開していくっていうのがどういうふうにあのサインを本当に禁止していってるのか、まあ、あのあたりにできるわけで、計算機でマテマティカ使う授業をやってそれを見せた時にやっぱりここで初めて分かったって思ってくれる学生の人いますので、やっぱりそういうところは計算機っていうのは大きいと思いますよね。だからということとだけどとにかく使っちゃえば答えが出ちゃうと、あの自分の頭で納得する部分、だから今の学生の人たちで、なんていうのかとにかく考え方よりさっさと答えを教えろみたいな学生もいないわけではない。そういうところに下手な使い方しちゃうととにかく書く答えだけ出てきて満足みたいになっちゃうと、これはあの数学の理解とはちょっと外れていくんじゃないのかなと思います。ちょっと具体的なそのソフトなりあのトレーニングキットみたいなのも評価はちょっと私分かんない。他に質問ございますか。時間の関係最後の質問になるかと思うんですけれどもございますか。大丈夫ですかね。ではこれで終了させていただきます。先生ありがとうございました。どうもありがとうございました。